何歩歩いた？何歩歩いた？それは今までではないパターンだな。アイスいくらだ？150円ぐらいだって。美味しいね。ここでいいですか？はい。モード後ろに行く。新幹線なんだ。いけますか？ここはいけてる感じがするけど。いけてますか？どうなのかな。熱い？いけますか？熱い？熱い？
終わった。終わったな。はい、食べてみます。皮めっちゃ綺麗に取れちゃったんですけど、これほらほら、もうちょっと前の方が映ってると思います。甘っ。回ったよ。こういう感じでいい？うん。うまく取れてますよ。なんか安定感が悪い。本当？ちょっとこうやってつけて食べるとこだけ取っていい？うん。うまっ。うん。
大小をちょっと確認して、あ、ジャイアントコーンありますよ、1個だけ。束が